よ。オラはカルクリ好きのクラップだ。列車にもとても興味があるっぺよ。ダメ田舎者なの。ほい、ということで今回もやっていきたいと思います。さあ、ってことで今あれは段ランクっていうのはなんぼやっけ。クエスト、旅の記録。旅の記録って何？ああ、そういうね。クエスト。これびっくりマークついてるけど別に何も関係ないんかな。え、何これ？旅人クエスト、レオバン編、アネモア編。アネモア編がなんかあるけど。ブリサ編。あ、なんかいっぱいあるね。あ、まああれをね、ちょこちょこなんか行く先で、なんか他の団の人たちとかおるもんね。それのやつってことか。なるほど。とりあえず出発していきますか。編成を変えれば今回は、じゃあ今回はクフィ砂漠島に行くか。レプタ砂丘。ここまだあれないよね。一箇所も解放してないよね。よし。あれ？もうすでに近いやん。だからめちゃくちゃマークあるな。こんなにいっぱいマークあったんやっけ。めちゃくちゃマークあるけど。え、てかこれ、ね、そもそもお宝がめちゃくちゃ近いっぽいけど。こっちか。どこですか？どの辺ですか？あっちかな？渡っていく感じ？お、え、怖っ。めっちゃなんか怖くなったんやけど。これは、この岩は越えていけるんかな？まあ、とりあえず一旦普通に降りますか。どの辺なんだろうな。下？つい。何？なんかめっちゃ近いっぽい。あれ？ちょっと遠くなった。この辺。こことかじゃない？違うんか。サンドフルーツ。ビタミン豊富な素朴のフルーツ。料理の作成などに必要な素材。でも、まあ、この辺ないよね。どこだどこだ？いいね。速攻でお宝が見つかるの。え？めっちゃ近くいんやね、これ。え？この辺じゃない？あれ？違う？あ、おっとおっとおっと。やったね。イエーイ。嬉しい嬉しい。これ金の宝箱ってことやろ？幸先いいね。なんやろ中身。服や服。お、なんかレベルが上がったな。誰のレベル？私のレベル？とりあえずマークの方向に行きますか。でもこれ多分ね、私、前にこの砂漠に来た時にも、まあ、マーク多いな、みたいなことは言いよったと思うんよね。ね、キメラの翼とか売ってない？あれば欲しいんですけど、どこからでも買えれるし。玉じゃない。素材。ないやん。くっそ。キメラの翼ってどうやってゲットするん？あれか？あの、なんやっけ。作るってこと？めっちゃめんどくさいやん。あ、これってこれ以上速く走れんのやっけ。とりあえずあの130のところ目指していこう。うわ、降りれねえ。こっちから順々に降りていく感じかな。あの青いのは気流？あれも。なんか強そう。やばこれ、上に向かって登っていけるってことかな。ちょっと一回やってみたい。え、これ進めよる。びっくりした。一瞬なんか進めてないような気がした。ほら、すごい、登っていける。イエーイ。あ、これで岩の上の方まで行くわけやね。なるほど、すげえやん。いや、しかし私今せっかく降りたんやけどね。せっかく降りたところやったんやけど、めっちゃ普通に上がってきた。ちょっとね、試してみたかったんよ。気流。なるほどね、こんな真上に上がるタイプのやつもあるんやね。
んで、あっちの岩場まで飛んでいけるかな。無理かな。とりあえず飛ぼう。ある程度上の方向いとったらいける気がする。あ、いけるいけるいける。イエーイ。この辺からも普通にいけるやろ。お、自分のジャンプでいけるぞ。あそこか。あそこはなんか、駅ではないね。え、あの、キラパンさんのやつかな、もしかして。え、いや、キラパンさんのやつは駅やったっけ。あ、これは。お、大丈夫やった。あれ、ダメージ受けんかった。お、この辺に、この辺に宝箱ある。待って、どこや。あっちの方向や。近くにありそうだ。迎え迎え。うわ、しかしゴーレムがおるな。怖いよー。いや、駅か。え、違うか。あれ何、何の建物あれ。ん、なんか何かしら、何ここ、なんかちょっとした、あ、砂漠のシルフや英知。あ、なるほど、ここが。さすが砂漠。良い商材、何も見つからない。商材揃えてお店開く場所探す。私は諦めない。あなた旅人？私、マーゴム。あちこち行商している。今商品何もない。あなた買い物できない。無言？買い物違う？頼み事あるなら聞く。お店やって。だからできないって言ってんじゃないのか。私お店開きたい。あなた場所くれるのか。あゆな団、そこでお店やっていいのか。あ、言ったね。ゴーレム欲しいみたいなこと言ったっけ、そういえば。え、すげえ、おったやん。イエーイ。でもこのままお店できない。私の頼み聞いてほしい。探してるものある。漬物石が一つ欲しい。漬物石はファスカル島やセナック火山島にあるらしい。持ってきてくれたら私お店開ける。アイナ団でお店開きたい。漬物石？お、あなたそれ持ってる。私に譲ってくれるか。譲りますよ、もちろん。あ、ちょうど一個だけあったんや。前はマーゴムに漬物石を一つ渡した。ありがたい。これとても欲しかった。私約束守る。お店開く。アイナ団に行く。受付所でまた会う。よかった、やったね。もう普通にこのね、誰でした。シルフか。シルフ、ここのモンスターなんだと思ったよ。おやおや、こんなところにお子様が来てはいけませんね。あ、風船見つけた。危ないですから今すぐにお家へ帰ることをおすすめしますよ。腹立つな。これこれこれ、あれ、狙っ、はっ、めっちゃ危ない。超危ない。まあでもこれでとりあえずゴーレムは来れたね。ウィンデライオン、強い風が吹く地に咲く黄色い花。玉の作成などに必要な素材。タンポポってことかな。悟り草、人々を悟りに導くという草。めっちゃ四角やな。玉の作成などに必要な素材。他になんかあったっけ。メニュー、クエスト。お宝を集めて段を大きく。いや、違うな。段本部クエスト。これか。いつでも買い物、本部島に商店を、ができて、美味しい料理、本部島に食堂を。本部島に食堂を開くことになった。つばいた草原島のどこかにいるという腕のいい料理人、スラペコを探そう。スライムやな、これ。説得できたらセシリーに報告しよう。ふんふんふん。全部違うところにおるわけやね。なるほどなるほど。あ、たまたまクフィ砂漠と、なるほど、こんなクエストを全然忘れとった。たまたま見つけれた、よかったよかった。次、ツバイザ草原島とセナック火山島。ブリッツっていうのは誰なんやろうな。誰っていうか何のモンスターなんやろうな。で次、あの250ぐらいのところの目指していくか。え、てかこの近くにさ、あの宝箱のマーク出てたよね、あの辺で。いつの間にやら宝箱マーク消えとるけど、どこやったんやろ。
いや、この辺のゴール、あ、これ、ここら辺間違えた。ここら辺でさ、宝箱のマークがあるんだけども、どこだ。大丈夫か。大丈夫じゃないよ、こっち来て。ここの時点ではもう宝箱マーク消えとんよね。ってことはこっちってことか。え、あの宝箱じゃないよね。違うよね。大きな骨、魔物が持つ大ぶりの骨、玉の作成などに必要な素材。まあ、とりあえずこの宝箱も取るけど、サンドフルーツ、デザートソイル、砂漠で取れるとても乾燥した土の塊、玉の作成などに必要な素材。お、近いぞ。待って、じゃ先にこれ取らせて。何出るかな。マヌーサダン、敵単体に幻惑にかける。どこ、すぐ近く。お、うろっと、やった、あったよ、あったよ。ビッグサボテン、トゲまで大きい新種のサボテン。なんか強そう。これは料理に必要。ね、ちょっとこっちに攻撃コン用にしといて。大丈夫そう。うっしゃー、いけた。イエーイ。なんか、マントっぽい。お、レベル上がったやん、ドラキー。待って、とりあえずさ、え、どうしようかな。行こう。行こう行こう。ロマンゲージが満タンだ。使っちゃうブ。ロマンゲージ、その、ロマン技だかなんだかっていうのが、私、いまいちよくわからないんだけど、仲間たち飽きてる。とりあえず、なんか、200前後ぐらいのところにさ、なんか2つ揃っ、うい、危ねえ。なんだ今の。流れる砂やった。なんか近くに2つぐらいあるよね。あ、待って、そこに銀の宝箱がある。掘り出す掘り出す。さあ、これはなんか今回めちゃくちゃお宝見つかる。盾や盾。まだいけねえか。あ、いけー。違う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 んすよ。大きな骨が取りたかったのよ、私。さあ、行くぜ。ほら、同じぐらいの位置に2つ並んでさ。何？どこ？どこだよ、これか。ちょ、待って、下ろして。掘らせて、掘らせて。これ近く通っただけでさ、正体明かしてくれるけんね、自分から。銀の宝箱は。きっといいものだぞ。腕輪や腕輪。指輪かもしれん。二つ並んであるやつ何なんやろうな。駅かな、どこなんやろう。なんか強そう。大丈夫か。大丈夫じゃないっすね。じゃ、早く。はい、来た。行くぜ。あ、駅やね。ロツコ岩壁。まあ、できればここもね。あ、ここ、え？この駅動かないかな？あれ？君ここにもいるの？いろんなところにいるのね。あれ？キラーパンさんのところにおらんかった君。まやちゃんじゃない。こんなところで会うなんて。私ね、レオバン隊長に頼んで一人でお宝探しをさせてもらってるの。どんなお宝かは秘密だよ。まやちゃんはライバルなんだからね。それで列車に乗ろうかなと思ってこの駅に来てみたんだけど、まだ駅が復旧していなくて列車が来れないみたいなの。まやちゃんって自分の拠点にあった駅を復旧させたんでしょ。お願い。この駅も復旧してくれないかな。そうしたらお礼をしちゃうからお願い。いや、私もそうしたいんですけどね。そうしたいんですけど。駅を管理する駅ボットというからくりのようだ。駅ボットが求めるものを渡せば駅を復旧できそうだ。こことは別になんかお礼がもらえるってことなんやね、あれ。ウィンデライオン。あと2つ。あとウィンデライオンだけでいけるやん。ほらはからくり好きのクラップだ。列車にもとても興味があるっぺよ。田舎者なの？カンパニーの社員募集に応募したら整備員として雇ってもらえたんだべ。でもカンパニーの仕事だけじゃ物足りね。
ぶっ壊れたマシンとか直してみてっぺ。マヤはのずさ、あ、なるほど、そこに繋がるのこれ。マヤはのずさんの廃工場でデビルウェポンが倒れていることを思い出した。壊れたデビルウェポンはどうなっただろう。気が向いたら様子を見に行ってみよう。気が向いたら様子を見に行く。え、あの子を案内するわけではないの。だってウィンドライオンはどこにあるんですかね。どんな感じのやつやっけ。とりあえず木の近くに葉っぱみたいなのがあるか。氷とかかな。まんまるポテト、ちげえな。ふくよかに、あ、なんか宝箱のマーク出とる。ふくよかに育った丸いじゃがいも、料理の作成などに必要な素材。ふんふん。これはライスフラワー。とりあえずさ、宝箱も探してから行こうや。よね、ウィンデライオン、やった。おっしゃ。じゃあ今回ここの駅直して、で一旦帰ろっか。お宝4つあるし。オッケーオッケー。はい、ってことでまずウィンデライオンね。でほら、あの、間違えた。島でさ、あのゴーレムのことも報告したいし。オッケー、いけた。あ、綺麗、なんか花みたいな、結晶みたいな花が咲いとった。オーシスの駅が復旧し、行き先として選べるようになった。ふう、復旧復旧で、ブリサ、お宝探しに行きたいんだけど、まだ列車が動かないのって。あれ、もしかしてとっくに復旧してる。まやちゃんがやってくれたのね。ありがとう。これで列車に乗ってお宝を探しに行くことができるわ。これお礼だよ。何かの役に立つといいな。マヤはブリサから報酬を受け取った。何？ああ、キメラの翼、ありがとう、助かる。めっちゃ助かる。嬉しい嬉しい。不思議なサボテン、ブリサが砂漠で見つけたサボテン、形が面白くてお気に入り。あ、これはなんかそれ専用の、このクエストでもらえるやつってこと？ちゃんとなんか説明にブリサって入っとったし。それじゃあ私はお目当てのお宝を探しに出発するね。この島で見つからなかったら他の島にも行ってみようかな。さあキーキー、気合い入れていくわよ。キーキー。あ、あの子は何、一緒に来たわけじゃないの？最初からここにおった子？ブリサとキーキーは列車に乗って去っていった。いや、列車に乗って去っていかないでくれるかな。私も帰るんだよ。そして去っていったはずなのに普通にここにおるっていう。で、ここはあと2つなんかな、クエスト。帰って鑑定する。あと2つ駅があるってことかな。さあ、アユナ弾頭に帰ろう。ただいまーす。お宝はどうでしょう。さあ、今回高額なのあるかな。象が欲しかったけど今回はなかったね。お、スーツ、キヌのタキシード。おー、なんか24万に上がった。高級なシルクで作られた黒いタキシード。これは不思議なボレロ。お、これ結構いくね。うわ、90万いったよ。受けた魔力を吸収する力を持つという特殊な服。ブロコの盾。これは5万48。表面に硬い鱗を貼り付けて作られた軽くて丈夫な盾。弾ランクボーナスっていうのがあるんよね。金の指輪いいんやないん。11万。まあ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 、金でできた指輪。え、不思議なボレロ、傷ありであんなに？めっちゃいいやん。あ、100万になったよ。お宝発見数ボーナス。なるほどね。ほら、107万になった。めっちゃいいやん。え？ 154万？今回のお宝の総額。うわ、すげえな。一回冒険出て154万も稼いでたらめっちゃいいやん。超いい仕事やん。まだ手元には未鑑定の特別なお宝が残っている。マヤは鑑定して宝物庫に移すことにした。
どういうこと？まだ手元に残っとる？これのこと？あ、これもお宝としてなるんやね。え？62万？そんなにするものくれたん？お礼に？え、めっちゃやばいやん。すごいやん。ありがとう。なるほど、それもプラスされるんや。さあ、そしてお宝占いにセシリーやっけ、報告しに行こう。あのあいつのことを、ゴーレムのことを。新しいことがありそうですよ。新しい施設の追加どうですか。やりました。マーゴムさんから連絡がありましたよ。マーゴムさんは昔うちにあった売店に商品を卸していた方なんですよ。こちらに向かっているそうです。もうそろそろ着く頃でしょうか。来た。もしかしてあの人は。おお、来た来た、ゆっくり。お店開く。おお、ありがたい。お待ちしておりましたよ。マーゴムさん、お久しぶりです。お待ちしておりましたよ。実はお店の方の準備はもうできているんです。ではお店までご案内します。営業の準備をお願いしますね。これでこの島にもお店ができるんやね。分かった。お店頑張る。アユナ団の拠点でマーゴム商店が営業を開始した。そこにはキメラの翼を売るんかな。やりました。これでお買い物が楽しめるようになりましたね。マーゴム商店をご利用の際は私に話しかけてくださいね。あ、そうなんや。直接じゃないのね。ありがとうございます。スラペコさん、おばさまなんやね。新しいことがありそうですよ。商店、いいもの仕入れた。ここはないやんけ。ないやん、おい。他に何か利用されますか。いや、いいです。